子供の頃、近くに廃墟の家があった。そこは川沿いにあって井戸もある。しかも田舎だから明かりも少ないしで、夜になるととても不気味。必然的にそこは幽霊が出る家として校区内では有名だった。学校からは危ない、倒壊の恐れもあるので、から立ち入り禁止とされていた。私も好奇心旺盛な年頃だったので、行ってみたいという気持ちはあったんだけど、行って暴露て怒られるのも嫌だったんで、行くことはなかった。それでも行くやつはいるわけで、幽霊を見た、井戸から声がしたなど、よくある怖い話を得意げに話していた。そんな中、探検に行ったグループ一つがその廃墟をロアニの家と呼び始めた。その名称は学年中に広まり、うちの学年はみんなそう呼んでいた。しかし誰に聞いても名前の由来がわからない。結局はロアニさんが住んでいた家というよくわからない結論に落ち着いた。それからすぐ後に廃墟は取り壊された。理由が何だったのかはわからない。その後はロアニの家の話は消滅していった。小学生だからね、すぐ忘れる。数ヶ月後、食卓を囲んでいると中学生の兄が、そういやあそこの廃墟を取り壊されたんだってな。もう3ヶ月くらい前やで。そっか、最近あそこら辺通ってなかったからな。そういや〇〇、あそこなんて呼ばれてたか知ってる？え、名前なんかあるん？うちらは勝手にロアニの家って呼んでたけど。なるほどな。俺らは口アニの家って聞いたわ。なんでも家の一番奥の部屋にでっかい赤い字で口アニって書いてるらしい。ロアニに口アニか。なるほど、見つけたんが小学生でよかったかもな。そう言って兄は笑っていた。その後、言葉の意味が分かって廃墟に行かなくてよかったと感じた。まあ結局その廃墟が本当にいわくつきだったかを調べる術はもうないけど。